レビューって、テーマに合わせて歌や踊りを披露するんですよね。劇団で見たことがあります。もうショーの内容は考えてあるんですか？そうですね。せっかく4周年記念のミュージカルですし、ナムコプロに関係したショーがいいんじゃないですか？例えば、私たちのこれまでの仕事や出来事を振り返るとか。はい。本当に色々と。そのおかげでアイドル活動を続けてこられたんだと思いますし、お客さんと一緒に4周年をお祝いするという意味でも、いい機会だと思います。プロデューサーさんは大げさです。それにテーマが決まっただけで、本番はこれからですよ。レビューもそうですけど、メモリアルミュージカルを最高のものにするために、一生懸命練習しないと。4周年の大事なライブ、絶対に成功させたいですから。